昔から水の力によって人々の暮らしを支え続けているエネルギーがあります。これから水のエネルギーを生み出すふるさとの美しい世界へとご案内いたします。御代の里田んぼダムの美しき世界宮下編。福島県には多くの水力発電所があります。今回ご案内するのは福島県の西部に位置し、豊かな自然が色濃く残る会津地方の水力発電所。小瀬沼を水源に脈々と流れる只見川沿いには複数の水力発電所が自然と調和する形で位置しています。只見川沿いに位置する5つの水力発電所、今回ご案内するのは宮下発電所です。会津桐の生産地で有名な三島町に位置している発電所です。ダムの高さは53メートル、頂上部の長さは 168.5メートル。5台の水車発電機を有し、総出力は9万4000キロワットです。水力発電は水を高いところから低いところへ落として水車を回し、水車につながれた発電機が回ることによって電気を作り出します。宮下発電所はダムで河川をせき止め、約700メートル下流にある発電所に向けてトンネルを作り、落差を得るダム水路式発電所です。こちらはダムに溜めた水を下流に流して水の量を調節している状態です。宮下発電所は前身の日本発送電から引き継いだ東北電力が設備の増強を進め、1953年7月に3・4号機が、1976年11月に5号機が運転を開始しました。揚水式を除く一般的な水力発電所では東北電力最大の出力を誇ります。東北電力の歴史は只見川の水力発電所の開発から始まりました。これからも東北電力グループは水力発電など再生可能エネルギーのさらなる活用に積極的に取り組んでまいります。貴重な自然の恵みを地域の未来を育むエネルギーに変えて、寄り添う力、東北電力。